川本洋介、その1。リストラ、うつ病、過労死。人事じゃない、そう思うことの不安。でも、俺だけじゃない、皆が耐えてる。ふと思う、もう休みたい。逃げ出したい、一人になりたい。今、40歳のサラリーマンが、仕事を失ったら、どうなるか。このご時世に、再就職の望みは、ほとんどない。そしてそのことを、家族に、打ち明けなくちゃならない。俺には、子供はいない。でも妻がいた。だから辞めなかった。でも、それは無駄だった。ある日、俺の会社は倒産した。2010年の1月のことだった。自分の会社の業績が良くないということは知っていた。しかし、倒産するとは思っていなかった。自分にはもう収入がないのだ。ということを実感するまでに数日かかった。収入を得るためには次の仕事を確保しなければならない。そう気づいた。そして、それはほとんど不可能なことに思えた。失業したことを妻に言えなかった。失業してこの先どうするのか答えられない。まずそれを考えようと思った。結論が出るまでは妻の前ではいつもと変わりなく振る舞った。朝、いつものように妻の作った朝食を食べ、スーツを着て家を出る。いつもの駅で電車に乗る。でも行き先なんてなかった。通勤用の定期券がまだ使えたので、その範囲で電車に乗った。その日も東京駅で降りた。駅を出ると空はよく晴れていて、遠くに東京タワーが見えた。皇居の方に歩いて行ったら、途中に公園があって、座れるところがあったので、そこに座った。そして考えた。一体この先どうしたらいい？今はまだ貯金もある。でも収入が必要だった。しかし、この不景気に再就職のあてなどない。妻のことを思った。無職になった俺を、あいつはどう思うだろう。あいつには仕事があるし、俺たちにはまだ子供もいない。
無職無収入の身になってみると、その点は救いだった。気がつくともう夕方だった。そういえば昼食を食べていない。コンビニエンスストアに行って肉まんか安いパンでも買って食べよう。俺は立ち上がって歩き出した。コンビニエンスストアに向かいながらふと目を上げると、目の前をバイクが走っていく。後ろのタンデムシートに大きな箱がくくりつけてある。バイク便だ。東京にはバイク便が多い。俺も昔バイクに乗っていた。バイクが好きだった。でも仕事が忙しくていつの間にか乗らなくなった。ある日思った。もう乗らない。持っていてもしょうがない。そしてバイクを処分した。妻は反対した。バイク好きなんでしょ？売ることない。妻はそう言った。今俺には仕事がなかった。俺は思った。もう一度バイクに乗りたい。とあるバイクショップの店内。俺は一台の大型バイクに見とれていた。排気量 1200cc のネイキッドだった。いいバイクでしょ。いつの間にか俺の横に立っていた。その店の店員が言った。俺はうなずいた。本当はいいバイクなのかどうか俺にはわからなかった。もう10年以上もバイクに乗っていない。でも昔は俺も 750cc に乗っていた。重かったし、夏はエンジンの熱が熱かったが最高のバイクだった。あの加速の素晴らしさを今でも覚えている。でも大型は今の俺には高価すぎた。俺は言った。俺も昔は大きいのに乗ってたんだ。でも今は金がなくてね。いつなくなるかわからない貯金からバイクを買う費用を捻出するのは馬鹿げている。でも俺はバイクに乗ってみたかった。そしてその店でバイクを買おうと思った。店内のバイクを見渡した。
金はあまり出せない。でも、できるだけ。自分の好みのものがいい。俺は 110cc の赤いスクーターを選んだ。値札は24万円になっている。あの赤いのをもらおうかな。さっきの店員が。ちょっと意外そうな顔をしていった。さすが元大型乗り。目が高いね。こいつは地味だけどいいバイクだよ。適当に選んだのだが、どこがいいのか俺にはよくわからない。店員が言った。ブレーキだよ。こいつはブレーキがよく効く。大抵この手のスクーターはブレーキポットが2つしかついていない。でもこいつには3つもついてる。バイクっていうのはさ、ブレーキがよく効いてこそ走っていて楽しいんだ。俺は言った。ヘルメットとグローブも必要だな。その3日後、俺は登録を済ませてナンバープレートをつけた。赤いスクーターを引き取りに行った。本当はそんなことをしている場合じゃない。俺は今失業中で、このままでは食うに困るのだ。これからどうしたらいいのか。早く考えなければならない。だから考えた。会社が倒産してから2ヶ月の間、厳しくて冷たい社会と向き合い続けた。惨めな自分と向き合い続けた。でも考えても答えなど何も出てこない。もう考えたくなかった。俺はただバイクに乗りたかった。家を出るとき、俺が身につけていたのはいつものスーツではなく、ジャンパーにジーパン、そして運動靴だった。もちろん妻は気がついた。妻は言った。今日はどうしたの？俺は答えた。研修なんだ。ラフな格好で来るように言われていてね。それと一泊するから。今日は帰ってこないよ。
下手な嘘だった。しかし、どうせ嘘はそれだけではない。そうなの。と、妻は笑顔で言った。あの店員からバイクの取扱説明を一通り受けた。それが済んで、新しく買ったヘルメットをかぶり、グローブをつける。そして自分のものになった。新しいバイクを押して通りに出る。午前10時、春の晴れた空。バイクにまたがる。キーを差し込んで、オンの位置に合わせる。スタータースイッチを親指で軽く押すと、エンジンが始動した。リアブレーキをかけて、アクセルをゆっくりとひねる。後輪に動力が伝わる。これからどこに行ってもいい。自由にどこにでも行ける。懐かしいその感覚。ブレーキをゆっくりと開ける。バイクが動き出す。数十メートル走ったところでハッとした。冷や汗が出た。後方確認をしていない。後方を確認しないでいきなり走り出したら、後ろから走ってきた車に接触してしまう。今は車は来なかった。しかし危険だったことに違いはない。もう忘れている。バイクにどう乗るのか思い出さなければならない。どちらにしても今はスピードを出さない方がいいし、安全運転を心がけるべきだ。ゆっくりと走った。時速45キロ。車が次々と追い抜いていく。追い抜かれてもスピードは出さない。風景が前方から後方に流れていく。時速45キロで流れていく風景。俺はこれまで電車とバスで通勤していた。電車やバスに乗って窓から外を見ていても風景は流れていく。でも電車やバスは自分で操作できない。俺は思った。自分で操作できた方がいい。途中一度止まって自動販売機で缶コーヒーを買って飲んだ。
昔、まだ 750cc に乗っていた頃、バイクを止めて、自動販売機で、缶コーヒーを買って飲むのが、好きだった。バイクを止めて、バイクから降りると、体を伸ばせる。でもまだ、道は続いていて、その道の先には、何かいいことが、あるような気がした。再生リスト2に続きます。